先ほど地図が配られて皆さん地図をいろいろ記入したりルートを見ています。で早いチームはもう終わって、スタートへの準備となっています。でこちら日本チームです。皆さん今はまだ一生懸命地図を気にしています。北側にある93日トレイルに乗りまして、30、98まで。このままトレイルを使ってぐるーっと回って、回らなくていいところだよ。93からまたこれダイレクトに。94。よくさ一言だけどうですか地図もらって今。まあこの初めてですけどもこの地図に慣れるしかないですね。はい。どうですか今チームの役割的には目指して今競技ブック僕と米でルートをずっと地図の中に落とし込んで、あーちゃんに各 CP の情報をこう言ってもらって、それとっちゃんには地図終わった後に地図の見分けをしてます。